一曲お付き合いいただけるの？歌い終わるまでに打ってちょうだいね。あなたと歌えるなんて夢みたい。さあ、どの歌がいいかしら。カラスなぜ鳴くの？カラスは山にかわいい七つの子があるからよ。かわいいかわいいとカラスは鳴くの。かわいいかわいいと鳴くんだよ。山の古巣へ行ってみてごらん。丸い目をしたいい子だよ。あなたって何でもできちゃうのね。あら、一曲お付き合いいただけるの？歌い終わるまでに打ってちょうだいね。お付き合いいただけるの？さあ、どの歌がいいかしら。木漏れ日のさすあの丘、あなたと出会った場所、今はもう遠い空を見上げ旅に出たの。愛とし大切なあなた、どうかずっと元気でいて。この星のどこかで楽しませてくれてありがとう。私と一緒に歌ってくださる？歌い終わるまでに打ってちょうだいね。嬉しい。なんだかドキドキするわ。さあ、どの歌がいいかしら。ここが私の小さな家、心休まる我がふるさと。
あなたって何でもできちゃうのね。私と一緒に歌ってくださる？歌い終わるまでに打ってちょうだいね。お付き合いいただけるの？さあ、どの歌がいいかしら。From glen to glen and down the mountainside, the summer's gone and all the roses falling. It's you must go and I must cry. But come you back when summer's in the meadow. Oh, when the world is hushed and white with snow, it's I'll be here in sunshine or in shadow. Oh, Danny boy, oh, Danny boy, I love you so. あなたって何でもできちゃうのね。